たまたま見つけた子猫たちです。コンクリートの囲いの中で見つけました。母猫がそばにいたので保護せずにそのままにしました。この3匹の子猫は最終的に育たなかったようです。会社の周りを親子でうろうろしていましたが、日を追うごとに1匹また1匹と減っていき、最終的に白黒の子しか見なくなりました。最後は会社の倉庫の中で白黒の子も私が最後を看取りました。とても心が締め付けられる思いをしました。これも自然の営みなんだと、この動画を良いと思っていただけたらチャンネル登録よろしくお願いします。